はいさーい、はいさーい、はい、ちょっと変わった美味しいお店があるっていうことなので、リョッキーいるじゃないですか、はい、たまに動画出てくるんですけど、あのリョッキーからおすすめしてもらった場所ですね、こちらファントムセブン。ファントムセブン、こっちほら見てください、タコライスとかカレーライスとか書かれてるじゃないですか。あー書いてますね、お持ち帰り専門店。はい、でよく見てください、上ね、レンタル DVD。 皆さん普通あれなんですよ、あの普通のタコライスって、あタコライス屋さんってタコライスしかないんですよ、まあまあ、こっちはあの DVD も借りれるっていう。そうだからカップルからしたらね、あのお前タコライスって美味しいところあるぜっつって、うん、タコライス買いつつ、うん、DVD もあるね借りるかっつって、うん、止まっちゃうっていう一石二鳥、止まっちゃうっていう流れもいけるんですよ。これいける、そう見えるかな、これ半分出てる。あれ今馬が埋まってってるんですけど、別にそこは上手くないなっていう。ちなみにですよ、タコライス特集みたいな、タコスタコライス特集でもなんか挙げられてるんですよ、これ。うるま市で食い尽くせやって、うるま市のタコライスとタコスのお店紹介してますね。これあのうるま市って広いんですよ結構、うん、その、 あの激戦区うるま市でこれに乗るってことはそれ大したもんですよ。選ばれしものですね。そう選ばれしあのそうタコライスですよ。あーやっぱ DVD もあるんですね、すごいですね。そしてこちら、あもうすでになんか少し並べられてますけど、西だからね、ちょっとお昼売り切れちゃったんだほとんど。ポパイライス、沖縄だけですかね。え初めて聞いたけどポパイライス結構ないですか、豆腐入り茶みたいな感じじゃないですか。ポパイライスとあのこちらですね、あの焼肉ライスさんですね。さん、まあ、さん焼肉ってことで僕はあのちょっとリスペクトを込めてさん付けにしたんですけど本人も悪い気はしないと思う。やっぱじゃあポークカレー、これが沖縄風なんだ。あスパム使ってるとかそれ。そうですね、ポーク使ってるとか、はい、いいですね。であと特製タコライスですよ、うん、中も大もあって、なんかサイズはこちらみたいですね、うん、これが中サイズ、中サイズと、これなんか大サイズですね、うん、ソースもこれでも満腹になりそうですね、うん、でソースもこうやってあるよ、これタコライスのソースですかね、うん、多分そうですね。学生さんのために200円もあるよ。安い。あ200円コーナーもあるんですか。小腹専用、小腹コーナー、小腹あこのポテトが気になるんですけど、ね、ポテト一匹入ってるね、うん、こういうおまけ嬉しいですよね。そして料金4種注文入れたてです。注文入って作るって、ああ出来立てが食える、美味しいよね。そうこれイラストレーター必見だ、これあの美味しいよねこの目であるっていう。可愛いですね。これあのタコライズなんか決まるんですかね。美味しい。目がとぶうまさ。目がとぶですかね。美味しいよね。美味しいよね。いやドリンク、あロゴ、ドリンクもあるです。ロゴ。もうセットで50円。じゃあ僕あのタコライスいきましょうかね。タコライス。じゃあ俺カレーです。じゃあ俺もカレーライス。また2人カレーですよ。ポパイも行ってきます。ポパイも行きますか。はい、行きますか。じゃあ注文しましょうか。はい。はい、今ですね、あの買いました。いやーお腹空いてるんですよね。早く買いましょうよ。公園でね、のほほんという気持ちで食べたいと思います。まあ、これ僕もあのいろんな思い出があるんですよ、うん、昔あの片思いだったとあの子とね、あの、うん、おしゃべりしてたんですよ。ここで、うん、で、そうです、告るかなみたいな、今日もう告ろうかなと思った日に、うん、あの彼氏いるって言われるっていうね。告る前に言われた。告る前に言われた。じゃあセーフじゃん。で、あーセーフは強がりましたよ。ほーほーよかったやんっつって応援してたからなっつって苦い思い出がありますね。あの、これあの、この後ろにある砂を持って帰りましたよ、僕負けたからどうしたのそれ、なんとなくそう、なんとなくって。お、タコライスですか。タコライス、お店の人が結構押してた。うん、うん、チーズがいい具合。あ、チーズ嘘なの。うわ、2種類入れてる。マジっすか。それは最高じゃないですか。押しますわ、お店が。そして、ひき肉に野菜、人参も入ってるし、レタスとキャベツのシンフォニーこれ、あ、本当だ、うん、両方入ってるんですか。ねレタスとキャベツ入ってる、最高じゃないですか、贅沢じゃないですか。手込んでますわ。俺はタコライスにうるさいよ。はい、いただきます。タコライスどうしたんですか、どうしたんですか。もうこれ合格みたいな感じですか。これうるさく言ってしまったタコライスうるさいぞって。そう、本当にうるさいやつじゃないですか。もう美味しい。どうですか、味どうですか。あ、全然うまい、全然うまい。本当ですか。もうちなみにこれ450円なんですよ、うん、この量で、うん、この量で400円で安いだろっていう。美味しいっす、美味しいっすか、うん、チーズうまっ。いただきます。お美味しいよ。出た、美味しいよタコライス。隣にさっきの絵があるはず今。美味しいよタコライス。
本当じゃん。もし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 。うわ。しかもこれソースありましたよね。そうそうそう。まだ本気出してないんでこれ。ちなみにこれ。皆さんこちら。このソース一応あるんですか。お店の人が一応美味しいですけど、これマジで激辛なんで少しずつかけてねって。初見でいきなり全部かけたら後悔するからって。ちょっとずつかけた。ただめちゃくちゃ美味しいって言ってましたね。これ。豚の血液で生きてんのこれ。豚の血液確かに。可愛いですよねこれね。初めて見た。可愛い。ちょっとちょっとちょっとこのまま。いいんですよ。辛いけどいいんですよ。うんうんうん。あ、うまいうまいうまい。これ美味しいですか。辛くない。かけるべき、ま、間違いなくかけるべき。辛い。辛いけど。か、まさか、本当に辛い。合う合う、チーズとかと合う、チーズとか。あ、逆に合うかも。あ、合う。合う、本当に合う。うん。まんまだったら辛いと思うけど。うん。これ、ちょびかけいいっすね。うん。まあ、全部やったら多分、全部やると多分2の人しか食えないと思うんですけど、このぐらいだったら、美味しくいただけるからさ、引き立つ引き立つ。うんうんうん。これ多分メキシコの人来ても勧めるんじゃないかな。メキシコですね。メキシコもごめんなさいって。どうした？美味しいよタコライス愛にやってた。美味しいよタコライス愛ですよこれ。あ、すぐ禁断の二口。美味しいよ。いいから。いいからさ。前代未聞の三口いくか。使いましょう。出してももう一回食っていいですか。マジで食っていいですか。やばい。僕のさっき話したの辛い思い出もこれに書き換えますね。これおかげでタコライス食ったなが思い出になるんだ。本当におかげで上書きできてよかったっすんで。消えそうだね。てかこう人参入れてるからね、甘みもあるわけ。最高、美味しい。だから辛いのやったらちょうどいい感じ。甘辛って完食ですね。3人であっちゅうまだった。あっちゅうまっすね。いや、じゃあこちらカレーもあるんで、カレー行きましょう。カレー行きましょう。沖縄風カレーです。やっぱこれが、ね、いいですね。この黄色い色のカレーっていいですね。好きやね。一緒にじゃあ。あ、うまっ。好き。好きやね。いっぱいチキ、いっぱいチキ。一人暮らしの人には刺さる味だな。マジですか。優しい味。なんか実家帰りたくなる味。お母さんのカレー。たまにはババアの顔でも見に行くかみたいな。作ってる人は男の人でしょうね。うん、本当に安い。あ、てか美味しいな。これ本当に家庭的な味で美味しい。最高ですね。なんか、うん、子宮が懐かしいっていう、あの子宮帰りした気もしれない。なさ、なさ、優しいですね。本当に。全然ピリピリしてない。そこでそこでさ登場。これがだいぶ辛いって言った。これもだいぶ辛いって言って。すごすぎるんじゃないですか。ビビってんじゃないですか。ちょっとこれちょっとこれでいきます。ビビってんの。ビビってんの。優しかったお母さんが。辛かった。お母さん出てったもんですよ。お母さん怒ってますよこれ。お母さん出てった。掃除してないから。あ、だからえけど美味しいんでしょ。美味しい。どうせって言ったらやつだった。お母さん起こしたよ。俺もっとかけていいですか。多分マジ自信に。え、辛いの好きだった。いや、なんかこの液体そんな辛そうに見えないっていう。ラー油レベルかなっていう。ラー油に見える。辛いけど。なんか味が変わる。なんかスパイスが加わるみたいな。なんかちょっと、スパイス的な味が加わってますね。美味しい。え、直で？え、マジか。あ、うん、あ、これただの辛味じゃないですね。なんか、え、そう。なんかただの辛味じゃなくて、なんすかね、いろいろ油で煮込んでるんだ。なんか油的な風味を変える辛さっていうんですかね。風味も全然変わります。あ、辛いな。我慢したんだ、お前。おマジか。結構出ますね。これパスタ界だったらオリーブオイルに近いぐらいの風味となんか食べやすさが出る。ちょっとなんか柑橘系の香りもするんですよ。うん、え、今もう本当ですか。辛さは、あ、来た。あ、来ました。うん、大丈夫。うまいね。あ
ありっすよね、全然ありっすよね、いいっすよね。え、当ててみる、当ててみる、うん、なんか柑橘系の香りしないですか。なんすかこれ、わからないけどうまいっすよ。うん、わからんわからんけどうまい。うまいっすね。謎っす、謎だけどうまい。いや本当にラー油作りみたいにちょっと油で唐辛子と、なんかまあ、待って俺この味わかるぞ、わかるぞ。これもね、またデータを開いて。八角、八角ってあの八角ですか、台湾とかで、と思うじゃん。分からん、分からん、適当なことですね。うまい。じゃあ、まあ、分かることは美味しいってことね、うん、ポパイライスって言ってましたけど、確かポパイって言ったのはあのポパイですよね。はい、あのポパイなんですかね。もうどのポパイかちょっと分からないですけど、僕どういう意味かなと思ったんですけど、うん、これあれだ、ほうれん草だからポパイなんです。ポパイほうれん草好きなんですよ。そう、うん、ポパイの力はほうれん草って歌ったから。え、そうなんですか。なんか缶詰のほうれん草食ったらめっちゃ強くなる。うん、いきますよ、うん、野菜好きなんですよ、うん、いただきます。開くか、黄金の目開いた。超、待って待って待って、超美味しくないこれ、うん、なんか感動した時開くと言われる。サンサンなんか、え、中華みたい。え、ちえそういう系なんだ。本当に中華みたい。そうなんだ。美味しい、これ超美味しい。開いてる、めっちゃ開いてる。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。しかも弁当譲る、譲らなさそうな顔してる。俺なんかに分けられそうなさそうな。なんか出るかな、こう。なんか、あ、ポパイ？ポパイ出るか。出るか、出るか。出るか、出るか。出るか。めくるね。出なかったな。あ、そう出なかった。うまい。しかもこれ350円だよね。ね、島豆腐も入ってるし。島豆腐とほうれん草と、うんうんうん、中華、ね、中華ですよね、いいよね、うん、コーミシャン、コーミシャンタ、バラスープとかコーミシャンタ、うん、ニーハオ入ってるやつ、ニーハオ、うん、ニーハオってなんですか。なんかフィッチャーが言ってたのずっと。あ、ニーハオ、なんだったっけ、なんだっけ、ニーハオ。ウェイハー、ウェイハー、ウェイパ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 ー、あ、なるほど、なんかそういう系の味。でも匂いしますね、中華の匂いが。うん、あ、うん、すごい、うん、いけてるよね、うん、めっちゃいけるよね、これ、うんうんうん、出るか、出るか、味覚旅行。これ、ありがたいです、この紅生姜。これ、ちょっとなんかお口直しできる、お口直しができていいっすね、うまっ。ちなみに浜ちゃんは紅生姜が大好きだぞ。え、うん、うん、紅生姜食べに牛丼屋行くって言ってたの。いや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 、買えって感じですよ。